ご視聴ありがとうございます。今回は12両化を模索したとある私鉄の軌跡を追いかけます。妙に長いホームが示す計画の名残と削られたホームの元の姿、そして意外な場所に丸ごと残る痕跡に注目です。ここは九州に路線網を有する唯一の大手私鉄、西鉄こと西日本鉄道の起点、西鉄福岡天神駅です。まず西鉄の解説です。西鉄には全部で4つの路線があり、この福岡天神駅と大牟田駅とを結ぶ天神大牟田線は、その中でも最大の輸送人員を誇ります。福岡天神駅は JR と地下鉄が乗り入れる博多駅とは離れていますが、ここ天神は九州最大の繁華街であり、この駅は一日中混雑しています。ホームは4面3線で、すべての線路が乗車用と降車用に分離された堂々たるターミナルであり、突き当たりに改札がある、投炭式と呼ばれるタイプの構造です。なお、西鉄にはホームドアはありませんが、中央の2番線で1両分だけロープ式ホーム柵の試験が続けられています。ホームの前の方へと行きましょう。少々見づらいですが、前方確認用のモニターの横には、ドア位置を示す案内が並んでいます。案内は2ドアと3ドア、そして4ドアの3種類で、ホーム上にも整列位置のマークがあります。整列位置は斜めになっており、中央部分は移動用の通路となっています。ホーム上には基本的に柱がないため、すっきりとした空間が広がっています。前方にあるのは、デパートにつながる出口への階段であり、この駅はデパートとバスターミナルと一体化しているのです。その先では、エスカレーターがホームを貫いている、なかなかシュールな光景を見ることができます。このエスカレーターはここでは乗り降りできず、上下の階層を直接結ぶものです。そしてこのエスカレーターの裏側が7両編成の先頭部にあたる場所です。ドア位置を示す場所に7両先頭車の文字がありますね。さらに先まで行くと頭上のドア案内が途切れます。ここは7両の先頭部ではなく8両の先頭部。現在西鉄では7両が最長であり、1両分余らせています。この普通列車は4両編成なので、ホームの奥へと進んでいきます。西鉄は時間帯によって同じ種別でも両数を変えており、ラッシュ時には長編成となる列車も、ラッシュが一段落すると両数が減ることがあります。ただし、ホーム自体はまだまだ続きます。終端部の手前には駅の南側に出る出口がありますが、停止位置が奥寄せとなっていることからもわかる通り、メインは反対側で、こちらは人気もまばらです。ただしその先にも、展示ブロックがあった位置だけ色合いが異なるタイルが続き、階段の裏まで続いています。8両分どころか、もっと長いホームになっているのです。ホームが随分余っているこの駅の歴史を、ここから解説していきましょう。この駅が開業したのは、1924年、大正13年のこと。当時はまだ地上駅でしたが、東側を通る道路を18メートルから50メートルに拡幅することや、駅南側にあった道路との平面交差を解消するため、1961年11月に高架化されます。ただしこの時は、6両対応、5面5線の施設でした。その後、輸送力増強のために施設が改良されることになり、構内を3面3線に減らす代わりにホーム幅を広げ、すべての線路が7両対応になりました。1983年に工事が完成した際、ホームの幅は11メートルから14メートルで、従来の倍以上になりました。ところがこれで終わりではなく、1997年には2度目の改良工事が完了します。ホームは10両対応となり、コンコースの広さは改札内が2倍、改札外は6倍、南北だけだった改札は合計4カ所に増えました。現在のホームができたのは、この工事の時です。せっかくの10両対応ホームですが、現在西鉄で運行されている列車は最長7両であり、ホームは3両分余っています。隣の薬院駅へ向かいます。福岡天神駅の真上にあるバスターミナルに続く道路が地上に降りていっているのがわかります。薬院駅までは 0.8 キロ、西鉄の中でもかなり短い駅間距離です。ターミナルに近い隣駅は、路線によってその規模が著しくばらつくものですが、この駅は非常に大きな駅であり、この後ご紹介する大橋駅に次ぐ第3位の乗降客数を有しています。発車する列車を見送ります。
7両の停止1目標のさらに先までホームが続いており、ホームの余り具合からも想像できますが、この1機のホームもまた、重量対応となっています。ホームの真上には全体に屋根があるものの、線路の間には屋根がない部分もあり、階段などが上り方に集中していることもあって、列車はその部分をなるべく避けて停車するようになっています。この駅が高架化されたのは、1995年3月。福岡天神駅の高架化の時も地上のままであり、高架化では30年以上も遅れをとっていたのです。かつてのこの駅は今ほどの規模ではありませんでしたが、この駅では2005年に開業した地下鉄とも接続し、駅の真下にある大通りには多数のバス路線が発着しています。バス大国として知られる福岡だけに、駅の大きさは乗り入れるバス路線の多さにも左右されるのです。具体的な時刻を書かない時刻表からも、本数の多さが伺えますね。なお、現在では全ての種別が止まるこの駅ですが、そのようになったのは、高架化に伴うダイヤ改正の時でした。駅の真下にあった大通りが立体化され、踏切の遮断時間を懸念しなくて済むようになったことが理由です。現在では福岡天神を支える中核駅の一つとなり、ラッシュ時には乗り換え拠点として機能しているほか、もちろん時刻表にもびっしりと数字が並んでいます。次の駅は、3つ隣の大橋駅です。この駅も全種別が止まる駅ですが、それは2017年のダイヤ改正のことでした。それまでは急行と普通しか止まらなかったのですが、このダイヤ改正で特急が止まることになったのです。ただし、注目すべきはやはりホームです。これまでの駅とは違い、余っているのは2両分程度といった感じですが、これはあくまで上り方の様子。メイン改札はホームの中央付近にあるため、下り方もそれなりにホームが余っているのです。ホームを移動し、今度は下り方から見てみましょう。大きな屋根が目立ちますが、下り方の1両分では小ぶりなものになり、さらにもう1両分には屋根がなく、ホーム上に巨大な建物があります。乗車位置目印もあり、ホームは余っていないようにも見えますが、その先にご注目。機械が置かれた場所の向こうに、飛び地になったホームが続いているのです。そしてあの部分、端は削り取られていますが、白い天井ブロックがあった場所はかろうじて残っており、あれが確かにホームだったことが伺えます。なお、先端にある緑色の筒状の構造物は、高架下にある商業施設の換気口だそうで、同じものは登り方にも2個ずつあり、こちらはホーム上に立ち入れるため、間近に見られるようになっています。この換気口の配置からも、かつてはホームが一続きになっていたことが想像できますね。6両編成の先頭部からだと、ホームはこの余り具合。かつてはあの換気口のさらに先がホームの終端だったことは、出発信号機がはるか先に見えることからもわかります。上り方で2両分余り、最大両数7両のところにドア1の目印は8両分、そして下り方に2両分余っている、この奇妙なホーム。合計12両分になるこのホームこそが、西鉄がかつて思い描いた12両化の夢の痕跡、その1なのです。大橋駅が高架化されたのは、1978年3月。1969年に計画決定され、71年に着工、後期6年半を費やした大事業でした。この時、西鉄平尾駅の下り方から大橋駅の下り方にある橋梁までの 3.2 キロ余りがまとめて高架化され、一つ隣の高宮駅も同時に高架化されました。周辺道路の整備も同時に行われ、駅前にはバスターミナルなども設置されました。福岡空港などへ向かう路線も乗り入れるこの駅、現在では西鉄全線で第2位の乗降客数を誇っていますが、高架化されるまでは特急はおろか急行も止まらない小さな駅だったのです。一方、この動画で何度か映っている5000系は、1975年10月に運用を開始した車両です。大橋駅の高架化の2年半ほど前であり、運転台側の窓だけが側面まで回り込んだパノラミックウィンドウになったこの車両、現在の西鉄で標準となっている 19.5 メートルの車体と両開きドアを本格的に採用した形式であり、輸送力増強に追われた西鉄の状況が偲ばれます。一方、この大橋駅が高架化された当時、ホームは幅8メートル、長さ240メートルで、丸ごと12両分ありました。当時の空中写真を改めて見ると、その様子がわかりますね。当時は屋根自体は6両分程度しかなく、6両が最大だったのでしょうか。
将来の布石として12両分を確保したものの、12両運転を行うには、他の駅の設備も改良する必要があったため、設備がすぐに日の目を見ることはありませんでした。その後西鉄の列車は最大7両までとなり、大橋駅のホームも7両対応になります。ただし、それだけではありません。現在も最大7両の西鉄ですが、かつて8両の列車が存在していたのです。それは、2001年1月のダイヤ改正で設定された快速急行で、朝ラッシュ時に上りのみ運行していました。それまで朝ラッシュ時の上り急行は、8両編成を使用する運用のみ、ホームが7両分しかない停車駅を通過していたのですが、このダイヤ改正で全ての列車が停車することになったことを受け、ドアカットせずに8両を運行するために新設された種別です。この時、下織、春日原の両駅は快速急行の通過駅となりましたが、それまで7両対応だった大橋駅は8両対応にされたことで、停車駅に残ることになりました。長らく活用されていなかった12両分のホームが、こんなところで役に立ったのです。快速急行は西鉄唯一の8両編成となり、4ドアの形式のみで運行されました。役員駅で見かけた6000系などのグループです。ちなみに快速急行は下り方面には運行されず、下りは直行という種別で折り返していました。回送列車を客扱いするよう設定したため、当初は終点まで止まらない得意な種別でしたが、その後役員駅にだけは停車するようになっていました。これらの列車は2010年3月のダイヤ改正で廃止され、西鉄では全ての列車が7両で運行されるようになりました。今では12両分のホームがぶつ切りにされてしまった大橋駅ですが、12両化への道筋は意外な駅にそのまま残っています。それが、大橋駅の隣にある高宮駅です。今も昔も普通列車しか止まらないこの駅、下り方には屋根のないホームが延々と続いています。福岡天神駅のメインの出口が上り方にしかないこともあって、下り方には人気が全くありません。乗降客数は役員や大橋の半分程度しかないこの駅、ホームに降りてみると、利用客数の割にホームの幅が広く、ゆったりした待合室まであります。先ほどは一瞬で通り過ぎてしまった、ホームの下り方へと行きましょう。この駅を発着するのも最大7両で、先頭車両の停止位置付近でホームの構造が変わっています。展示ブロックは途切れ、端の部分は時代を感じさせる仕上げになっています。そこに、福岡天神行きの上り特急が通過です。かつて運行されていた快速急行より1両少ないですが、4つドア7両編成のこの列車は、現在の西鉄では最も輸送力を有する列車です。この車両、6000系は、1993年に導入された形式で、序盤で触れた西鉄福岡天神駅の改築に伴い、一時的に線路が1本減ることなどから、乗降時間を短縮するために4ドアで導入された形式です。そしてこの駅が大橋駅と同時に高架化された時、ホーム幅は大橋駅と同じ8メートル、長さ240メートルあったのです。普通列車しか止まらない駅だったにもかかわらず、これほどの仕様で建設されたのは、周辺に14000世帯分の住宅が建設されることが見込まれていたからです。なお、こちらは大橋駅ほど需要が増加することはなかったため、現在も普通列車のみの停車で、8両が停車したこともないまま、現在に至っています。ホームからの階段はなんだか薄暗く、コンコースも湿っぽい感じが漂いますね。そしてこの駅では、大橋駅とは違い、ホームは今でも12両分残っています。終端まで大幅に余らせているホームの場合、手前にフェンスなどがあることも多いですが、このホームは一番端まで立ち入ることができ、当時の面影を味わうことができます。12両対応のホームに4両編成の普通列車、なかなか派手な余らせ具合です。一方、一駅飛ばした西鉄平尾駅では、ホームは8両対応となっています。高宮と同じく各駅停車しか止まらないこの駅ですが、完全な高架駅というわけではありません。かつてこの線路の下には、廃線となった筑肥線の線路があり、駅の大半は現在も築堤の上にあるのです。他の路線と接続するわけでもないのに、駅名に西鉄の名前がついているのは、それが理由です。築堤の脇にあった木々は今でも一部が残っており、今では上下線それぞれから下の階に降りる階段などがありますが、かつて駅舎は上り方にしかなく、上下のホームを結んでいた構内踏切の痕跡は、現在も残っています。
この駅は新設された高架駅ではないため、他の駅と比べてホームは短いですが、西鉄が描いた未来は、これら各駅に垣間見ることができるのです。ご視聴ありがとうございました。